9月7日土曜日、シグハマシャルソンを開催いたします。とシャルソンには6つの特徴があります。まず1つにタイムは競いません。次にコースは参加者の皆様に自由に決めていただきます。エリア内のスポットを楽しみながら走っていただきます。そして走るのが苦手という方がいらっしゃれば、車でも自転車でも徒歩でも構いません。そしてエリア内のスポットで見つけたことをツイッターやフェイスブックで投稿していただきます。その後ゴール後のパーティーで自分が見つけたことを参加者同士で発表してもらいます。以上です。七ヶ浜シャルソン実行委員長の鈴木しおりです。今回のイベントを立ち上げたきっかけは、まずこの七ヶ浜がもっと素敵な街になるためには、ここに住んでいる私たち自身がもっと七ヶ浜のことを深く知ったり、もっと好きになるきっかけが必要だと考えて、この企画を立ち上げました。普段は行かない地区でしたり、通らない道なんかを積極的に通ってもらって、面白い発見をして、参加者同士で、情報を交換してもらって、もっとこの街を知る一日にしていただけたらと思います。参加資格は、特には決まってないんですが、主に七ヶ浜町民の方、それから、この近隣の町に住んでいる方、これまでボランティアに来てくださった七ヶ浜に好きな方、そういった方に参加してもらいたいと思います。参加費は1500円となっております。参加された方にはオリジナル T シャツのプレゼントのほか、最後のパーティーでの飲食代も含まれています。小学生以下は参加費無料となっておりますので、ぜひご家族皆さんでご参加ください。現在参加者どしどし募集中です。インターネットで七ヶ浜シャルソンと検索していただいて、公式ホームページからお申し込みください。当日のスタートとゴールは七ヶ浜の仮設商店街であるこちらの七の市商店街となっております。皆様のご参加お待ちしております。